入るよ。とりあえずセラと連絡を取った形跡がないか探してみよう。灰が降るんだ。ロスに雪降ってもおかしくないよな。ハハハ、大雪だ。フランクの情報？すっげー気になるけど、今はレイチェルの母親が先だ。ベストパパ賞？審査員にいくら払ったんだ？うん？鍵か。ってことはどっかになんか隠してるな。シェルドンってどっかで聞いた名前だな。ちやほやされんのもケンジの仕事のうちってか。また酒かよ。いろんなやつを調べてるな。ケンジのパソコン、別名秘密の塊。レイチェルをセラから守りたかったとしても、これはさすがにひどすぎないか。鍵のかかった引き出しか。怪しいな。これは当たりか？何が入ってんだ？秘密の携帯。誰とコソコソ話してんだ？セラのことかも。
ジェームズとデイモン・メリックがグル？マジかよ。これ何の話だ。デイモンの言ってる女ってセラか。わかんないけど、デイモンはセラの居場所を知ってるかもしれない。どうやって聞き出せばいい？証拠品？なんて言おう。証拠品ってここにあんのかな。写真送らない限りセラの居場所は聞き出せそうにない。全部セラからの手紙。ジェームズはレイチェルに渡してない。ひどすぎる。この手紙を読む限り、昨日ジェームズが言ってたような人とは思えないけどな。セラ、ジェームズから届いた小切手監禁するのやめてる。ジェームズはそんなこと言ってなかったぞ。デイモンが言ってたのはこれか。くそ、証拠品ってどれのことだ。適当に写真撮って送ってみるしかないのか。この部屋調べればその事件のことわかるかな。町のチンピラどもか。テレビだとこういうのに DNA がべったりとくっついてんだけどな。でもどうやって手袋を始末するって、燃やせばいいってことか。
やべ、窓には触んない方がいいな。誰がデイモンのことチクったか、どっかに情報あるかな。デイモンの手下に垂れ込み屋がいるってことだよな。この部屋に何か情報がないか調べてみよう。町のチンピラどもか。フランクがデイモンを売るとかありえないな。前科は不退去罪だけか。しょぼ。こいつ工場で絡んできたやつだ。協力的？デイモンが知ったらなんて言うかね。今後の捜査に協力？それって垂れ込みも含まれるのか？垂れ込み屋はこいつかよ。工場で中に入れてくれたのに、別のやつのせいにできないかな。どうしよう。適当に選ぶわけにもいかないし、慎重にならないと。工場に入れてくれたし、いいやつなのに。なんだよ。その金もう用意。このあとここに何かを隠したのか。
セラだ。工場にいるのか。あの野郎何する気だ。ジェームズ、あんた何やってんだよ。まだ時間はあるよな。デイモンは金を手に入れるまでセラには何もしないと思うけど。くそ、急がなきゃやばい。クロエ、エリオット、クロエ、てかなんでいるんだよ。こっちのセリフだ。レイチェルの家だぞ。こいつつけてきたのか。病院からつけてきたの。そうだよ、様子が変だったから。何が。そっちこそどうかしてるだろう。普通じゃないぞ。待って、それは、うわ、勝手に触んなよ。頼むから首突っ込まないでくれ。なんだよそれ。なあ、一体どうなってるんだ。ほっといてくれ。なんでだよ。ちゃんと説明してくれよ。詳しくは言えないけど、レイチェルの親のことだ。生みの母親だからって、ケンジの家に不法侵入していいのかよ。それにこれは理由がある。ちゃんと。君はレイチェルに騙されてるんだ。いい加減あいつの本性に気づけよ。頼むからほっといてくれ。ダメだ、今日は言わせてもらう。レイチェルのせいで災難続きだろ。分かったようなこと言うな。ライブの夜のこと覚えてるか。喧嘩に巻き込まれて。レイチェルは助けてくれた。適当なこと言うな。君がそう思ってるだけだ。違う、そういう言い方するとまるでレイチェルが。次の日は二人で授業をサボって、なぜか彼女はお咎めなし。君は退学。私が自分で選んだことだ。レイチェルはかばってくれたのに。でもやっぱり最後はレイチェルだけが得をした。うるせえよ、何がわかんの。しかも嫌がる君を無理やり舞台に引っ張り上げて人前で恥をかかせた。もう悪かったよ。約束すっぽかしたことは謝るから。そうじゃない、いい加減にしろよ。頼むからちょっと黙れ。僕はずっと黙ってた。いいか、レイチェルは女優なんだ。舞台から降りても仮面をかぶってる。君は違う、レイチェルに操られちゃダメだ。エリオット、それは誤解だ。全部自分の意思でやってて。そう？考えてみなよ。学校にも行かず犯罪者とつるんで不法侵入まで。どうかしてる。一歩間違ったら君が刺されてたかもしれないんだ。そんなことになったら。その、悪かった。心配かけたよ。君は分かってない。エリオット。僕は君が大事なんだ。でも、レイチェルはそう思ってないんだって。何が言いたいんだよ。僕をないがしろにするな。レイチェルにはもう構うな。
頼む、エリオット。落ち着いてくれ。なんで分かってくれない。君のためなんだ。分かった、謝るよ。でももう行かないと。クロエが悪いんだぞ。言うこと聞かないから。やばい、話が通じない。エリオットに気づかれないように警察呼ぶしかない。僕がクロエを支えたんだ。マックスもお父さんもいなくなった時、僕だけが。とことん話し合おう。僕の言うことを分かってもらえるまで返さないからな。分かったよ、話し合おう。いいよ、ここで何してた？話してくれ。ここブラックフライヤーズ通り2420番地で何してたか？なんか変だな。どうかした？は？別に。まさか。このクソ女！お前のためにやってるのに！僕を殴るのか？レイチェルのためなら何でもありかよ。目を覚ませ。ちげえし、バカかよ。何やって。逃げないのか。すぐに警察が来るぞ。まるで別世界だ。レイチェルの怒りが爆発したせいでジェームズはレイチェルを騙してた。今だって騙してる。完璧な父親なんていないよ。していいことと悪いことがある。パパだってクロエを守るためなら何でもしたさ。ねえパパ。ん？私に嘘ついたことある？ママにあげた手作りの灰皿を褒めてくれた時とかじゃなくてさ、もっとその大きな嘘をついたこと。私が傷つくようなこと。どう思う？誰だって嘘をつくことはあると思う。私も
ママに隠してることいっぱいあるし、だからパパにもあったと思う。パパを嫌いになるか？ちょっとなるかも。クロエに嫌われないためなら、パパはきっと何だってしたと思う。どうする？質問の答え本当に聞きたいかい？聞かせてよ。残念だが無理だ。パパは死んじゃってるからね。知らない方がいいのかも。多分思い出の中のパパは完璧だからな。それがパパの特権だよ。ダメ、曲を決めるのは私だから。レイチェルのためにデイモンのとこ乗り込むとか、正気か？やばいだろ。クソやばい。パパがいてよかった。消えてほしくないのか？いや、付き合ってよ。パパに見ててほしい、私の本気をね。あれって血だよな。フランク？おい、やばくないかこれ。待っててくれ、後で必ず助けを呼ぶから。セラはどこだ？